iFixit iPhone 17 Pro のスクラッチゲート問題を解説。iFixit は iPhone 17 Pro のスクラッチゲート傷つきやすさ問題を分解調査し、アルミとガラスを組み合わせた新しい設計が、特にカメラ部分の縁で剥離を起こしやすく、傷が目立ちやすい原因になっていると説明しています。iPhone 17 Pro のカメラバーというか、あれ、正式名なんだっけ？カメラバーとは呼んでないんですよね、Apple は。とにかくそこの部分の縁のところが傷つきやすいらしいです。ということと、やっぱりね、前回というか去年一昨年チタニウムだったところから今年アルミになっているので、どうしても柔らかいアルミが、結構落としてえぐれちゃってる人とかすでにいますよね。見ました。結構なんかもうギザギザみたいになってるそう感じの、はい。ね。